こんにちは、増田です。ちょっと時間が空きました。お久しぶりです。今、コロナで大変ですけれども、皆さんいかがでしょうかね。どなたも感染してないといいんですけれども、中には、お知り合いの方とかでもうそういうことになっているようなこともあるかと思います。お気をつけください。お見舞い申し上げます。私もちょっとこのところ東京と山口の行ったり来たりができなくてですね、暮れからこっちずっと山口に足止め状態なんですけれども、30年来通ってる床屋が東京の方にありまして、でそこの親父に、浮気したって言われるのは嫌で、床屋行ってないもんでこんな頭ですいませんって言い訳ですけどもコロナというとですね、私はもうずっと1年間テレビに新型コロナの写真が出てきて、どこで撮った写真か知りませんが、同じものがもう何百回何千回と現れてくるわけですけども、それ見るたんびに思い出すものがあって、それが今、我々実は鹿の角を使ってですね、いろんなものを作るっていうこともやってまして、でこれは宮城県の石巻震災復興の一環なんですけれども、でその鹿の角のですね、これ落角つって春になると鹿が自然に角を落とすんですね。でその落とした角を拾ってきて加工していて、別にその獣害でハンティングしたのをもぎ取ったわけじゃないんですけども、その自然に落ちた鹿の角っていうのはですね、この付け根にこういう形があってですね、ちょっと見えにくいかもしれない、後で大きくしますけれども、この付け根の部分のですね形が非常にコロナに似てるんですね。なのでこれをずっと見るたんびに思い出す作業しなきゃと思ってましたけども、不思議なもんで、その人の記憶とその形っていうのはですね、こう妙な作用を起こします。でそのあたりを私は、ずっと気にしていて、で記憶の形という、本を書いたんですけども、その辺の考え方にのっとって記憶のデザインというですね、ある種の考え方を持っていたりするんですね。で今日はその辺のことでちょっとお話ししようかなと思います。人間っていうのは一人一人の個人的な記憶はもちろんですけれども、集団として記憶を持つということがよく言われますね。特に、この時期この時代を生きた人たちは、物心ついた子供から老人までですね、同じ記憶を共有していると思うんですね。でしかも今情報化がどんどん進んでいって、同時的にみんなが同じ情報をシェアするということになって、なっちゃってるんですね。嫌だと言ってもなっちゃうんですね。そんな中である種のこの時代の共通認識として、あるいは共通の記憶として残っているものがあるはずですね。でこれが文化と非常に強いつながりを持っているということをよく言います。言ってしまえば文化っていうのは集団の記憶であるという言い方も、する方もおられますけれども、そのくらいその記憶っていうのは非常に重要なファクターですよね。記憶と形の関係っていうのはですね。で私はその話の中でですね、いつも思い出すのが私の恩師である皆川正さんっていう方がですねおられて、でその人は、晩年っていうかもうかなり前からですけども、かなり前っていうのは亡くなるずっと前からなんですけれども、いきなり木で魚を掘り始めたんですね。木で魚を掘ることをずっと続けて、で、ご自分の事務所で工作機械を使ってですね、次から次へと木の魚を掘りました。でそれの一部は私もいただいてきて持ってるんですけども、こういう木の魚をいっぱい作ったんですね。でなぜその木で魚を作るのかって誰も知らなくて、ご当人もちゃんと説明してくれないんですけども、
でただこの木の魚っていうのはですね、見る人によっては変だという方が おられるんですね。例えばこれはデメキンのような琉金のような金魚みたいな形をしてますけれども、でこれを例えばさかなクンがですね見れば尻尾のつき方がおかしいとか目の位置がおかしいとかですね、ヒレがないとかいろんなことが多分あるんですね。でどんな魚を作ってもそんな魚は存在しないと言われるわけです。でご当人も魚に興味があったわけじゃないんですね。実は何百っていう魚を作りながら魚に興味がない。で魚屋の前も通り過ぎて別に立ち止まってみようともしないし、で奥さん曰く食卓に上がってきた煮魚もですね、何の魚か全然頓着しないでむしゃむしゃ食べてたと。で、そんな風ですから観察眼がないんですよね。だからこれは何の魚、これは何とかっていう、そういうお手本がない状態で作ってるわけです。でところがですね、それは人によってはそんなもの価値がないっていう人もいるんでしょうけども、私は逆にそんな人が作った魚がですね、これ何って子供に聞けば魚って言うんですよね。でこれも金魚っていうかもしれないし、お魚っていうかもしれないですね。で人間の記憶ってそういうもんで正確に形を記憶してるっていう部分もあるんだけど、そうではなくて漠然との形、イメージで、それとそのもので、そのものにまつわる自分の個人的な記憶とか、あるいはその社会的な出来事だとかっていうのを結びつけてしまっているんですね。でそこが非常に面白い。なのでうまくそこを使うとって造形の話になりますけども、捕まえればですね、例えばなんだか知らないけど可愛らしい形とか、なんだか親しみを覚える形だとか、これをよく考えてみるとなんとかに似てるんだっていうようなものがですねたくさんあると思うんですね。例えばこれなんかも、変なもんですけども子供用のベルトなんですけども、これを見てですね、これなんだろうって、思うわけですけれども、なんとなくお父さんの最近はですねあんまりそういうベルトをする人いないでしょうけど、昔はよくヘビ側のベルトだとかですね、ワニ側のベルトだとかっていうのを高いものしてた人が多いんですけども、そういう革のベルトにもちょっと似てる、もちろん色は違いますけども感じがするんだけど、これ実はタイヤなんですね。自転車のタイヤです。で自転車のタイヤがもうパンクしちゃって使えなくなったのをちょん切ってでベルトにしただけなんですけども、でこんなものもですねなんかただのビニールの紐とは違ってですね、ある種の記憶と結びついてたりする。それともっと言えばですね、自分がずっと乗ってた大好きだった自転車のタイヤだったりすればですね、これにもう記憶がすでに宿ってるんですね。いろんな記憶がですね。でそんなふうにものの価値を決めていく一つの要素っていうか、それに記憶というものが結びついているということですね。でそのことがとても面白い。もう一つそれに関連することですけれども、アレックス・カーという人がですね本を書いていて、でこの「犬と鬼」っていう、これ名著ですけれどもお読みになった方もおられるかと思いますが、これ日本語訳ですけれども、この人は日本に長く住んでいて、で日本のことをよく知ってるんですね。で、日本を愛しているんだけど非常に批判的で、日本の変なところをいっぱい書いてます。なんでこうなっちゃうんだみたいなね。でその中にこの本があるわけですけれども、この「犬と鬼」っていうこのタイトルですけども、これは中国のことわざらしいんですが、どういうことかっていうと、人にその絵を描きなさい、想像でですねいう時に鬼の絵を描きなさいって言われた時に、鬼なんか考えながら鬼を描く。でそれに比べて犬を描きなさいって
言われて犬を描こうとする。どっちが難しいかというと、犬の方がはるかに難しいってですね。でそれは日頃見慣れているだけにいろんなことがこう正しいかどうかっていうふうに考えてしまうので、尻尾の形だとか耳の形だとかそういうディテールが気になるわけですね。でそれをこう形に描くのって難しい。だけど鬼っていうのは誰も見たことないんで無責任に描けるから突拍子もない形を描いて「どうだ鬼だ」って言うと面白いって言われたりするんですね。で、アレックス・カーはいろんな意味でこう皮肉っぽいおっさんで私もお会いして話したことがありますけれども、それで私も皮肉っぽく言うとですね、どうもデザイナーの多くはですね鬼を作ろうとするんですね。なんかこう誰も見たことない「どうだこれ」とか「これ面白いだろう」とか「何それ」みたいなものをこう狙って形を作ろうとするんですね。でもそれもいいんですけどそうやってものをこういろんなその資源とかですねエネルギーを無駄遣いしてしかもお金を無駄遣いしてそれを売って稼ごうっていうのはどうもこれからの時代にはですねあんまりそぐわないような気がするんですね。でそれよりは地味だけど犬だからなんだか知らないけど魚みたいなそういうこうある種の曖昧さを持ちながら共感を、得ていくっていうか記憶を共有していけるっていうかそんなことでそうだよねというその中で使われる器だったりねその中でこうみんながいいねっていうただの椅子だったりある場合にはつまらないような感じもするけれどもでもちゃんと役に立ってでそういうものってのは飽きないのでずっと使っていられるでそういうところにですねこのデザインの落としどころっていうのがあるんじゃないか、特にこういう何とも言えない緊張感の中ではですね、考えてしまうんですね。いろんな意味で社会が今曲がり角に来てますけれどもデザインに関してもですねなんか立ち止まって、振り返って、考え直してみるでこれからのことをちょっとゆっくり考えてみるのにはとてもいい、時期だというふうに思います。じゃあまた。ありがとうございました。